大変だ、急がないと。ホームレスが食べ物を待っている。後ろから何か来るぞ。俺の髪の毛シャラシャラ。なんだ、新しい海列車か。いや、違う。あれはDの一族人獣ヤマトDジョズ。体の中に2つのメロンを隠してやがるな。許さない。巨乳反対。誘惑おっぱい大嫌い。ボーン踊り。ママミーヤ。見切られた。神速白弱。ちょホームレスに食べられたかった。持って帰ってステーキにしよう。ヤマトのおっぱい持ち上げたかった。Dの一族は絶対に許さない。生まれ戻って復讐してやる。